そろそろセンターさんもやってくれるから安心してください、サントス。本当？シャワーアオアビタラスター、しかも竹尾さんとだ。ダメだな。よいしょ。ダメだ。ダメだね。うん。ダメ待ちかな。硬いですね。ダメそうかな。それの確認用のボタンみたいになってた。エロちゃんバーガー終わった？終わってないっすよ。なんか所定タスク詰めあんま好きじゃない理由が、タスクやった人もん勝ちになっちゃって、ボタンをどんどんみんな押さなくなる方向に収束していくから、なんかボタンを押す人が損する構図をあんまり作り出さない方がいいと思うんですよね。村に貢献してくれてる人が損するので、相対的に所定ボタン強いですからね。強い、やらないと弱いすらある。所定ボタン押されて初めて隠しろができるから、ガチで4キルとか起きるからな。押した人が10秒のね差はでかいよね。でかい。最初のクールタイムも調整できればいいのにね。確かに。宿舎ま、はいはいはい、31秒前に死ねました。バイタルです。だったらサントスさんコックピットでアドメ見てたんかなと思います。コミサポが鳴ったタイミングで、サントスさんがコックピットに入っていくのを見てエンジンルームとか行ったんで、僕は多分一番最後に入ったのがサントスさんだったんで。夏目先生は僕がバイタル見た後もずっと見てたって感じですか？あ、はい、見てました。オッケーです。でリアクター鳴る前にはもう死んでた。なる前で、自分のバイタル情報とバイタル周辺での、死人情報から、コックピットに死体があるのであれば、アルマ、ゲン、テラゾウ、ナツメ、メイヤまでは無理。うんうん、他の人もいました。めちゃくちゃ言う言うやつ。それが、できない人にもあげた人。あ、エレクトリカルか。あ、そうです。はい、あ、そうです。そのタイミング、右下にいたことになります、ね。もう一回、メイヤ、はい、アルマ、ゲン、テラゾー、メイヤ、ナツメです。あ、ナツメ先生もいた。で、メイヤさんはじゃあ右からセキュリティに来た感じかな。じゃあ。あと、電気室終わった後のにセキュリティでやってた。エロちゃん、どっから来ました？俺、武器庫？武器庫か。僕一応 IC1 になったかもしれないけど、展望行って、で、それで武器庫から来た、その上の方から来たエロちゃんと合流して、セキュリティ行って、シャワー、アーカイブって感じかな。
コミサボ直しに行った時にセンターと合流してるよね。一緒に武器庫まで行ってるよね。あ、行ってないか。いや、僕が多分一人で行ってると思います、武器庫の方向は。そっかそっか。俺確かに一回ね、あの、はい。コミサボを直したタイミングでエロちゃんさんと僕は一回コックピットに行ってアドミンを見てます、うん、でその時にサントスさんがサントスさんとオラフ君コックピット入ってたと思います、はい、入りました入りました。で4人いますもんねコミュニケーションね、はい、でコックピットにサントスさんを置いて、僕がエンジン宿舎ミーティングって言った感じです。オラフ君容疑者。階段の音しないね。容疑者しかいない。キルできねえこれ。ナイスね。宇宙警察だ。エロちゃん死んでるよね、これ。死んでなくないですか。死んでなくないですか。俺の画面だとバッテンついてるけど、あれ。ああ、死んでる。死んでるから超直近キルです、ね。死んでるんだと思う。直前だ。エロちゃんさん、ラウンジで見ましたね。うん、貨物のあたりで見たね。ごめんなさい、アルマメイヤでボタンを押しに行ってるので、この二人も無理です。オラフ君、うん、無理だと思うけどな。僕目線先端さんは分からないですね。わかんないの？僕は先にシャワー出てるんで、その後いや僕ごめんなさい、それ言うなら僕昇降機側行ってるんで間違いないんで。現在白はじきだけしときます。現と夏目さんはキッチン脇です。でまあ最初20秒ぐらいご一緒したので多分無理じゃないかと思います。寺澤さんも無理です。寺澤さん無理。あれどこって言ってんの？ミーティングじゃなくて死体。明日じゃねえ。死体は分かんない。ミーティングです。はい。最終目撃どこって言ってましたっけ。最終目撃は貨物ラウンジあたりです。貨物の右上のタスクやってました、エロちゃん。で、僕とラフ君が、配電盤を直して、ラウンジアーカイブまで先端さんと一緒に。そう、で、エロちゃんは置いていった、貨物に。はい、置いていきました。はい、じゃあ、オラフ先端は白っぽいってこと？お互いに。てか、まあ、ちょっと自分が言うのはあれですけど、この2人が、てか、僕、たち3人とも容疑者なんですよ。さっきの、うん、キルする動機がないっていう。ラスト5秒欲しいです。竹尾さんが、アーカイブの下のシャワー室のところにいたのを確認してるんだけど、はい、停電になる直前ぐらいまで、はい、その後の動きを聞きたいです。その後アルマさんがシャワー室を、メインホール側に抜けてって僕もメインホールで最後です。ん？どこにいました？メインホール。どこ？すれ違いましたっけ？ちょっと待って。いや、すれ違ってない。シャワーのアーカイブかな？昇降機で、メイヤさんが左にヌーン使っていって、僕が左に行けなくなったんで。ごめんなさい、これ多分、死体がエロちゃんミーティングに湧くと思うんですけど、ボタン押したい人エロちゃんレポートしちゃうと、ちょっとシステム的なんで、ボタンで。はい。あ、無視します。一回押します。無視で。あ、無視の方がいい。いや、無視の方がいいです。無視で。はい。キッチン。あ、音がうるせえ。はい。あ、ごめんなさい。ってますよこれ。この進行をちょっと聞いてちょっと賛成得るかどうかわかんないんですけど。うん。初日。1回目のキルと2回目のキル両方とも同じ人にアリバイがあって、ね、はい、アルマ、ゲン、テラゾー、メイヤ、ナツメに
そう同じ人物にアリバイがあるので、はい、残ってる3人をつっちゃえって、なんか思考になりかけてるんですけど、どうですか、うん、まあ、エロスちゃんさんのキルでいなくなったことから、まあ、シンプルに容疑者が、ね、サントさんキルの容疑者が僕とオラフ君とエロちゃんだと思うんで、竹雄さんは、竹雄さんは、どこだ、ね、竹雄さんはね、アーカイブで見てるから、コックピットに行く時間がないです、ね。でも、いたんでしょ、オラフ君。あ、でも、その後、その後なんですそれだと、オラフ君に見られてるから、オラフ君と、夏目さん、うん、現在、初日の話を振り返りたいんですけど、夏目さんって死んだタイミング、かなりしっかり覚えられたと思うんですけど、はい、私とアルマさんが心電図、ちらって見て、すぐ、私は電気倉庫に行ったと思うんですけど、うん、あと何秒後ぐらいに死にました、うん、いや自分ね離れたタイミング見れないから、あそっか、ギリだけど、でも画面内ギリ3秒ぐらいかな、いやでも時系列は多分合ってると思いますよ、僕金庫2回失敗してるんで、その時間も加味して33秒前くらいなのは多分合ってると思います、うん、あと私その後に電気室で竹雄さんがメインホールからはしごに降りてくるのとお会いしてるんですね、あそうなんですね、はい、なのでそのタイミングだったら竹雄さんの1キル目は不可能だと思います、あと、うん、でちょっと喋らせてほしい、はい、いいよ、いいんじゃないですか、はい、あのシャワーから、はい、竹雄さんメインホールって言われたんですけど、最初僕メインホールまで行ってるんですよね、はい、どっちからですか？シャワーから。その時竹雄さんいなかったんで。シャワーからですか？はい、シャワーからメインホールの方まで行きました。いや、あとね、アルマくんをメインホールに見送って竹雄さんもメインホールっていう時間軸だと、アルマくんって僕と結構ミーティングルームにいた時間が長い。今日から釣り始めない？うん、いいと思います。いや、メインホールのタスクやってたんですよ、僕は。ラフ参加センターさん。で、アルマさんは、あ、じゃあ、竹雄さんとセンターさんまで。竹雄さんまで行くかは、うん、センターさんどう、僕目線竹雄さんと絶対証言違うんで、あお願いします、いや違わないと思うんだけど、うん、階段の音、ベント使っちゃおう、あー死んでんのか、死んでるのか、今直したのが源さんとあと竹雄さんがミーティングのはしごを使ってたかな、はい、自分右側直して源さん左、はい、で源さんにも支援されてます、はい、あと誰だ、寺戸さんが押してるのか、降りた時に、はい、ミーティングにいました、先端さんが直すところにいました、うん、で源さんが直すところにいて2人が重なっている、アルマさんは今のターンですか、うん、今のターンは僕は結構周り脇がなかったのでボタン周りのメイン脇の左行って宿舎前くらいで終わりで、宿舎前、宿舎前入れないくらいですね、エンジン側から会議後タッタッタッと走ってって宿舎前入ったくらいです、2キルされてるんだから、竹雄は昇降機左にしか行けないわけで、2キルされてない、1キル、ホラフ君釣ってるから、ホラフ君釣ってないか、ごめん、違う、あ、いやです、昨日の進行を崩したくないので多分センターさんとか竹雄さんに名をかけるのがいいですよね、いやこれ合わせた方がいいと思います、私はセンターさんに入れます、だからオラフ君、なんかオラフ君の対立軸釣っといた方が視点張れるんじゃないかなと思うんだけど、僕だと思いました、それが2キル目の話ですよね、竹雄さんめちゃくちゃ押してたから、あれ何だったんですかね、わかんないけど、いやでも多分食い違ってないと思うんだよ、だ僕がドア開けて入ってるの見て、竹雄さん視点はそんな致命的な食い違いじゃない気がする。いや食い違ってないと思うんですよ。僕が、あ、じゃあ分かった、合わせよ。合わせましょう。合わせた方がいいと思う。昨日からセンターさん入れてるんですよ。センターさんには入れますが。竹雄まで落とすかどうか。ん？あ、ごめんなさい。原産センターさんに入れたって言いましたっけ？はい。両方ラフくなったんだけど。1キル目が竹雄さんできないんで、原始点の話かもしれないですけど。センターさんの方に入れたくなってしまいました、はい、でも今多分センターさん無理だと思いますが、じゃあスキップ入れておきますね、昇降機左側にいたのセンター竹雄、誰ゲン、他にもいた、ゲンさん、ゲンさんもいたのね、
じゃあそこでキルはできないんだよね。はい。じゃあ先端竹を両論の可能性はないのね。ほぼないのね。うん。お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。仙台の、あ、仙台、宮城でやってるローカルの都市ガスの CM の歌歌ってもいいですか？いいですよ、どうぞ。あ、いいですか、すいません。シャワーを浴びたら、お姉ちゃんがシャワー浴びてる間に私がコーヒー入れてあげるっていうのがあるんですけども、これをシャワータスクで永遠にやってたんですけども、あの誰に、視聴者の誰にも通じないなと思ったら宮城県ローカルだということを気づいたっていうのをエルちゃんと話してました。ちなみにこれ3回目で歌うの？うん、これその3回目ですね。誰も反応してくんないよ。シャワーおっそおっそ、ナイスです。先端多教の両老がないかだけ聞きたいです、リアクター組に。わからん、みんな名前ないですね。だって竹尾最後にミーティングルームの昇降機下った瞬間に俺ボタン押した、はい。だから僕は絶対キルできなくて、竹尾は絶対キルできない。だからうん、で原産と先端さんが重なるような感じだったんですよね。そうなんですか、私それ見えてない気が。あ、私はボタンパスを入力し始めた時は1人です。はい、あ、1人だった、はい。じゃあ先端は後から合流したから、殺してから入ってきた可能性があるってこと。ああ、時間的にどうなんですかね、うん。現時点では左側の昇降機入力時点で現1人でした。ああ、なるほど。ただはしごが登る竹尾さんが終わりしなに見えました。はい、うんうん。最後の瞬間に殺すのは先端にも竹雄にもなかなか難しいんじゃないか。どうなの？今回の殺害、竹雄さんが無理ってなってるんだったら、単純に無理で、単純に浮いてるアルマさんとかじゃないんですか？うん。寺蔵さんも無理なんだ。いいお土産したな。これで竹雄さん釣れなくなるよな。竹雄に二郎がないかを聞いています今。いい考察だけど。いいお土産したなこれ。今の球すべてを。よしよしよし、混乱するね。まあ、オラフ君か多分釣れはしないと思う。で、片方相方が僕ってことですよね。です。うん。ちょっと僕じゃないので、それを聞きたかった。そこ任せるか。まあ、てか、アルマタキオのローラで終わりな気がするけどな。テラゾーさんアリバイあるんだっけ？テラゾーさんのミーティングルームの上にいます。ああ。ボタンを押してて、タケオと直前までいます。はい。で、タケオが下っていってボタンです。実施点では竹尾さんなのかなーってなっちゃうけどな。で、1個前のキルを考えたら、じゃあ1個前のキルは先端さん。ここでキルするな。知らない。まあでも、原産が打ち始めの時に1人だったって言ってれば、別にキルできないことはないと思いますけど。まとまらんしょ。メインはキルしか追えないんですよね、僕しね。うん。スキップしちゃう。あ、ごめん、投票しちゃった。あ、アルマさんに入れるんですね。まあ、うん。あ、ロラスもいいかなと思って。確定では。確定右側にいるやつが後ろが取れるんだったら。言い合い負けそうだから。ないの最後。最後ないです。言い合い負けそうなんで、もう僕釣った方がいい気がする。シャワーを浴びたら。え、今予習しました、この、この試合内に。あ、この。議論内に予習しました、皆さん。予習っていうか、はい、すごい。よく見つけられましたね。何がですか？してないですよ。え？サントスさんがさっき歌ってたから真似して。サントスベースやったんですか？ほぼ原作ですよ。今の。え、マジで見てないですか？はい。そろそろセンターさんもやってくれるから安心してください、サントス。本当？シャワーオー、アビタラン。え？センターさん、今の間原作見ました？バレましたか？見ました見ました。よく見つけられました。今私今必死に YouTube で探したんですけど、タスクがどこにあるかわかんない。あ、俺を張ってるタスク、うん、あ、ちなみに今後はシャワータスクやるとき、うん、歌うと盛り上がりますね、枠が。仙台民にだけでしょ。ん？宮城県民自宅でもうだいぶどっかんどっかん行ってますよ、もう本当に。それやったら。わあ。え？
押してよかったって思いましたけど、こうなるんかい。わあ、わからん。マジか。原産と怪しいとこなかったっけ。今私が押すメリットを考えてください。あ、でも僕ちょっと直前でアドミンってたんですけど、アドミンってミーティング2だったんですよね。あ、竹尾さんその主張されるんですか。だから源さんが右側って確認しました。例えば私今回はミーティング脇で電気ボタン誰持ってないと思ってたけど、セキュリティキッチンっていう感じでどなたともほぼお会いしてない。勝負仕掛けたな。で先に出しておくと、竹尾さんと停電私直さずにもたくす。夏目先生ってボタン押しが多分一番いいかな。直ったんで押しに行ったんですけど、あの、エンジンルームで竹尾さんとかすったので、竹尾さんコックピット方面に行ったのは合っています。はい。コックピットどんだけ見てた？コックピットラスト5秒ぐらいです。最終的に俺がいる位置は分かる？今。ミーティング2以外の情報は。シャワーとシャワー1、ミーティング2、コックピット1までしかちょっと覚えてないんですけど。展望デッキにいました。展望デッキで直してます。はい。武器庫とキッチンの間の扉開いたのって誰？頑張れ頑張れ。あ、それがゲンです。あ、なるほど、すれ違ったね。じゃあ全然あの目には入らなかったけど、はい、ミーティングルームのところのカンカンカンって何回か鳴ってたけど、多分竹尾さんの情報は合ってるんだけど、寺田さんパニックだ、ご自身が殺したんでしょうけど。でも私がインポスターの場合はもう1球すれば勝てるんで、ミーティングで待機したら終わりです。確かにそうなんです、ね、それをしないことはお伝えしておきます。私は竹尾さんだと思ってます。そうだね、竹尾に投票します。でもさっきのキル僕できないんですよね。そうだけどね、原産も絶対できない位置だったね。先端竹尾の可能性もあるからね。ゲンさんになら騙されてもいい。さっきローラーしてきゃよかったな。直前の時だったけど、見事すぎるなと思いました。おー、素晴らしい。いやー、惜しいね。ナイスナイスだよ。惜しい。押してよかった。いやー、ナイスナイス。マジでナイス。いやー、申し訳ない、竹尾さん。全然直してよかった。いやー、押してよかった。いや、ナイスすぎー。ナイス。ボタン強すぎた、最後。僕、クルーですよ。わー、クルー。クルー、なんか、初手オラフ君がさ、なんか、僕、消したように思えなくて、死体を。うん、だから僕、白っぽいなって思ってたんだけど、だ竹尾さんに入れちゃったんですよね、あの。ただ、オラさんが竹尾さんを疑った段階で、竹尾さんってキルしてました、うん、してましたよ。あれが竹尾さんキルです。あ、そうか。だから本当に食い違ってましたね、多分。うん。だからなんか先端が竹をかばうのがちょっと不自然かなっていうところがあって、やっぱり二人、二人かなってなった。うわー、うまい。僕、かすかなラインを、ね。僕すごいとこでやってます、メイヤーさん。やってますね。あの、宿舎前通路でやってますよ。で、アルマさんがあのピンポンと押された時に宿舎前通路を通ったんで、あの、はい、感性が残ってて。バレたかなと思ったんですけど、うん、ギリバレてなくて、あ、ちょうど多分投票画面で隠れてました、ね、そう、うん、もしかしたら映ってるかもしれないです、一瞬殺して証拠機下に合流してボタンってことか。そうそうそう、ボタン押されることも見越してのも、キルなのかな、それは。そう、めっちゃいいキルだった、あれ。オラフ君ドンピシャだったね、どっちも当ててたし、素晴らしい。いや、全然です。いや、すみません、客観視点追いにくかったな。うん、そうだよね、オラフさんすごくね、正しいことをおっしゃっていただいた。いえ、全然全然、まあでもちゃんとローラーしていただいたんで、はい、うん、ありがとうございます。試合だったな。どうやっても銀さんは釣れないよな、最後。ちょっと金は無理だね。ボタンが強すぎたな。あとはあれだね、アルマくんじゃなくて、もう、あ、これは運だから仕方ないけど、別の人がね、アルマくんじゃなくて別だったら、うん、そうなんです。結構いいし、アルマさんは白でしたけど、アルマさんキルは、竹尾さんボタンね、押そうとしたんですよね、あの夏目先生キルして。あのボタンが通ったら4人で決め打ちってなった時に、アルマさんの方が多分、多分アドミン見てるなと思ったんで、そう、アドミン張り付いてたんで、全員の位置、もう最初から最後までどう動いたか覚えてたんで、なんかそれ出したら、ああ、じゃあ、どっちみちか、じゃあ、停電の直す時間と、
あれがずれてれば。まあボタンがちょっとナイスすぎました、ね。いやー、うわー惜しかったな。キルと2回目のキルで白が被ったのも面白かったね。そんなことない。確かに。たまたまね。確かに。あそこ全員白やったんか。いやでもあのほぼ5人が隠し色っていうか白の段階でここまで来れるのはね。いや、うん。もっと楽に勝てそうな感じがここまで接戦になるとは思ってなかった。しかもキルとかもね、なんかその5人を優先的にとかじゃなくてね、そうですね、なんかいい感じにキルさんキルしてるからね、疑い一の、うん、ね、あー惜しかったね。いやいい、全部いいキルだったんですけどね、マジでめっちゃいいキルだった。惜しかったですね。いい試合でした。いやナイスゲームでした。コミソールといいですね。いやマジで神が違う。コミソも出て神ステージになったより。めっちゃおもろい、この漫画。嬉しい。